やっほー、山城です。今日は今から出来上がった基礎にモルタルを塗っていきます。結構穴が開いてたり色違ったりするので、そこをモルタルで見た目をきれいにしていきたいと思います。前回基礎作ってからもう数日経ってるので固まっていると思うので、まずはその木枠を外していきたいと思います。まだですね。予想外なことにあんまり固まってなかったです。水多かったのかな。周りも全然固まってなくて、それっぽく戻しました。ちょっと誤算でしたね。ここは一回父がきれいにしてるんで、あんまりしなくてもいい気がしますが、さらっとしときましょう。まあ実際に初めてやるんで、そんなうまくいくかは分かんないんですけどね。こういうのはやって覚えるしかないと思うので、まず正解がわからん。たった一面納得いくまで、なんていうんですか、塗るのに10分ちょいかかりました。むずい。まあ、荒は目立ちますが、初回としては、まあ、まあまあ。
りムラがすごい。今日はこんな感じでモルタルで基礎の一角を塗ったわけですが、まあ正直言ってレベル1がレベル2になったくらいですね。コンクリートの方はレベル4ぐらいまで行っている気しますが、モルタル塗り塗りはやっとレベル2ですね。自分そういうの知識全然なくてやってるので、何かアドバイスとかあればぜひコメント欄にお願いします。チャンネル登録もよろしくお願いします。以上、山城でした。もいもい。